ダイスチャンネル、ダイスです。今回は妖怪ウォッチ3やっていきましょう。ということで、真夜中の時間帯といえばピエロ、行ってみたいと思います。ダイス、今いるところがノースピスタ地区なんですけど、隣と隣、まあ隣でもないか、サウスモンド地区とイーストカシュー地区だと、裏道に入る通路のところにはピエロが入ってこなかったっていうことで、ノースピスタ地区にも一箇所裏道に行くところのルートがあるので、そこを目指してピエロに会った時には走っていきたいと思います。ここの他の2箇所の地区でやった時にかなりすごい動きをしてたので、ここだとどうなるのかっていうのが気になる。特別にこれあげちゃうわ。キノコおばさんもここいてくれるから結構合うんですけどね。よくよく見ると稲穂ちゃんと髪型似てるかもしれない。いたー、やっと出てくれた。で、本当は普通に歩いてる人がこのピエロが歩いてる通路上のラインにいれば話しかけてみて、話しかけてる時は多分通り過ぎてくれるんじゃないかなと思うんですけど、確認したかったんですが、この市役所のとこだとお兄さん上の方行っちゃうので話しかける人がいないんだよな。こりゃ困った。あとは自転車でピエロの隣並んで走行してみたい。これも調査していこうと思います。これ緊張するんだよ。うわ、怖っ。もうちょい前、もうちょい前、もうちょい前。この速さが、歩く速さが稲穂啓太とピエロが違くって、横を歩いて進みたいんですけど、自転車だったらいけるかなっていう風に思ってたんだけど、痛い、やばい、ぶつけちゃった。難しい、すごいスローに走ると遅くなっちゃうね。ここ黄色いラインの上歩いてるんですね。もうシンデルマートのところだと矢印に沿って歩いてたんで、結構几帳面なのかなって思ったんですけど、ピエロやばい、近い、やっちゃった、押しすぎた。もうちょっと隣を歩いてみる予定だったんだけど、遠くない？とりあえずあれです、裏道走ろう。裏道待って、こっち。いやー怖い。お寿司屋さんの後ろの通路なんですよね。やばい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 。ここ道細いんだよ。いやー、ぶつかってる。階段走り抜けられなかった。あと一ブロック違う。悲しい、やばい、どうしよう。なんだろう、鬼ゾンビだ。まずい、鬼ゾンビか、どうしようか。いや、やるしかないから、とりあえず お願いしよう、みんな頑張って。ドラゴンにくっついてる。とりあえずこれ下げる。いや、みんなマックスの状態だからいける。あー、待って、くれくれパトラー、もう誰もいないとこ、よし、きっと大丈夫。疲れちまった。カナボ飛ぶなー、すごい縦行っちゃった。どうしよう、天国、火の鳥、いいね、強いね。いや、まずい、またエルドラゴン狙われてる。いやー、ボケるかー。うちの B コマさん、あ、ちなみにあれです、 B コマさんのレベル上げで一緒に連れてきてる感じです。いやー、まずい、エルドラゴンと B コマが、私の B コマさんとエルドラゴンが、まずいぞ、どうしようか。これでもこのままいける？ちょ、やばい、どうしよう。おお、飛んだ。あれ、でも火の鳥だけでいける、いけた。で、みんな倒れちゃったけど、よかった。
り強い。さすが、もうありがとう、君のおかげで勝てた。あ、よかった。うわー、ピエロ面白いけどやっぱ怖い。もうここはもう日本だから大丈夫。うん、 USB は真夜中でも日本側は昼過ぎだもんね。明るい、よかった。私寝ちゃってた。何かに追われてた気がしたけど。何？そんなことなかっただに。きっと寝ぼけて夢でも見てたのに。夢じゃないもん。ピエロタイムの時ってウサピョン追いかけられてないからわかんないんだよね、多分。なんかそんな気がする。探そう。ってことで市役所、またちょっとここに飛んでどこにいるか確認して向かおうと思います。あ、市役所だ、いる。またここか。あ、でもお兄さんとすれ違うのが早くて話しかけられないな。どうしよう。とりあえず私裏道に行きたい。ピエロから逃げて裏道を今回は目指そうと思います。やっぱ歩幅が違う。本当は隣歩いて一周したいんだけどな。で、私が勝手な想像というか勝手に思ってるんですけど、多分市役所のピエロ、このここに登場してるピエロの時が一番横を歩くのってやりやすいんじゃないかと思ってるんですよね。というのも障害物が、あー、やっちゃった。障害物があんまりないからって言いながら折っちゃった。スティック、走ろう、走り抜けよう。とりあえずお寿司屋さんの後ろ、このゴールの位置近いから多分通り抜けるな。よし、頑張って頑張って。スタミナ、スタミナ見て、スタミナ見て。やだー、もうぶつかりたくない。やばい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 、細いんだよ本当に。ここか、これは通り抜けるよ。で、後ろ後ろ、来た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 、ここ、ここまでしか入れない。近くない？やば。待って、このフェンス、このここのフェンスは逃げられないや。だってピエロ2個分しかいないもん。無理だ。ここ1回入るともう襲われるしかないです。逃げることができない。悲しい。本当は1回回避してから息を整えてゴールを目指したいのに。あー、今回なんだろう。ゾンビバトルー。あー、こっちかー。はい、ゾンビバトル終わりました。無事に勝てたんですけど、今度ここに出たんだよね。で、そういえばなんですけど、ボブの時計屋の近くだと壁に向かって走ってる時に回避できるんですけど、ここってできるのかなっていうのもちょっと壁走りしてピエロを待ち構えたいと思います。うわ、来た。いや、見つかるじゃん。え、なんであそこだけできたんだろう。距離？え、距離なのかな。ボブの時計屋の近くで雲海橋がいるところに向かって、まあ左側ですよね、左側の壁に向かってずっと走らせてるとピエロね、通り過ぎてくれるんですよね。でもなんでここ見つかるの。やばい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 。逆にあそこだけなのかな。え、めっちゃ気になるんだけど。でもそんなこと言ってないで、お寿司屋さんのもう一個の方行こう。なんか雨の感じが怖いよ。来た。え、ここまでしか入れない。近い、やばい、近い、すごく近い。やだ、逃げ、え、逃げらんないじゃん。しかも中央にいるんだけど。やっぱり中に手が届いてる。結果、ノースピスタ地区2箇所入り口来ましたが、ここは一番おすすめしません。細すぎる入り口、逃げらんない。ゾンビバトルだよ、また生ゾンビハゲ怖いんだよ。はあ、とりあえず戻ってきたのでもう一回、もう最後にしよう。もうどうしよう、ゴール行きたい。で、ほんとゴール行きたい。あ、やっぱお兄さん。よし、来た、話しかけられた。やったー。あ、やっぱ通り過ぎるんだ。
いや恥ずかしいとこ見れちゃった感じじゃない。やっぱりあれですね、人に話しかけてもギリギリ通り過ぎてくれる。これもあれかもしれないですね。やばいって思った時にすごい近くに誰かいれば話しかけたらいいかも。よかった、初めてダッシュして、いや、やばい、興奮しすぎて先行っちゃった。もうちょっと話しながらピエロの隣もやりたかった。あ、ここ逃げよう。どこ、あ、近い近い近い、やった、よかったよかった。近いよ、もうあの裏道怖すぎるから無理、やばい。はあ、ゴール、よかった逃げ切った。私の頑張りは妖術大百科だったようです。まだ経験値玉の方が嬉しかったかも。はい、ということで、ここの位置のゴールって初めてなんですけど、あれですね、市役所のとこでも近いとこも出るんだね。あと山田がいるのがすごい気になるということで、分かったこととしては、住人の人に話しかけてもその話しかけてる時にピエロは通り過ぎれば見つからないっていうのと、あとはちょっとノースピスタ地区の裏道のところからもう一回逃げるっていうのは入り口狭すぎて無理です。正確に言うと私の技術では無理。できる方すごいと思うということで、最後までご視聴ありがとうございました。まだの方はチャンネルのご登録、高評価、コメントよろしくお願いします。それではまた、 See you!